頭の部分を取ってこの棒の部分を使いたいんですね。でこの頭の部分を取ったやつがこれなんですけども、使う部分はですね、1番目のこの伸びるところと2番目、ここしか使わないです。残りはまた何か違うものを作ろうかなと思ってるんで取っておきます。はい、だから今回はまずここの部分を取りますね。で取って残りのこの棒の一番上の部分、一番細い部分と2番目、ここの部分を